はい、本年初の大阪での商品塾となります。私は今年は素晴らしい年になると、そういう思いでですね、新年を迎えました。昨年12月だけでもですね、3回にあたって海外へ行きましたし、初めにはミャンマーを行って、その帰ってからですね、ブラジル、サンパウロ行ってですね、その横にイグアスの滝って言うんですよ、アルゼンチンのこれ両方の国境にまたがって、すごい、歴史観が変わるというか認識が変わるというかね、ナイアガラの滝ね、何度見るよりもイグアスの滝一回見た方がいいんじゃないかというようなね、素晴らしい滝を見てですね、そして年越しパーティーはラスベガス行ってもらいます。そういうことで去年は12月は大変忙しかったんですけど、私の座右の銘の中にですね、発想は移動距離に比例するということでですね、ずっと旅行をしながら飛行機に乗ったりいろんなのを見ながらですね、来年はどういう年かなということを考えて移動してました。これまでで最高の年になる、羊年の今年はですね、いい年だなということで、年頭所感を書くときにですね、私は、超低金利の今、既存先発大手に挑みですね、結果を出せる年、限りないロマンに全力でトライし、願望は自ら継がせる。この下の人形は、50数年間ずっと同じですが、前段部分だけいつも毎年その年に合わせて思いを書いております。どうしてこういうことを書いたかと言いますとですね、アパの頂上戦略ということで、2010年4月1日からですね、東京都心でトップを取るという方針のもとですね、当時はリーマンショックの後ですね、買い手が一切ない、銀行は一切お金出さない、むしろ回収行こうやない、そういう中でですね、泣く泣く裏だらけなくなった、そういう地上げの失敗者とかですね、変形し、歪収し、一方泣かれたところ、いわゆる真っ向勝負をですね、大手との真っ向勝負を避けながら、そういうところを買って、正しい駅から2、3分以内という、公共というか都心で、53、4物件買ってですね、それがすでにいくつもオープンして、オープンしたというか、全部 100% かという状況になりますもんですから、この調子でと思ってたら、安倍さんが政権を取られて、アベノミクスでですね、景気が良くなってきたのか、土地が上がり、建築が上がってですね、これではということで、脱土地戦略をということですね、土地は買わずに借りて、そして奪うものは自分で建築してですね、50年とか70年契約でですね、そういう土地を借りた上で作った、その借りたお金は損金で全部あります。土地は所有していても、それは資産ですね、焼却できません。建物は全部焼却できますということで、よく焼却できる方の方がメリットがあるのかなということで、大型のいわゆる土地を借りてする事業者は大型です。そういうわけでですね、そういう方針のもと進めてまいりました。それで今年の年度所管はですね、既存先発大手とは誰か、それは財閥です。いわゆる中小のところに資金が回りだしたらですね、一旦入札が始まると30社50社入ってとんでもない値段が引けると、これと競争して買ったところでいい事業はできない、むしろ大型案件を真っ向勝負で財閥系と戦った方がいい結果が出せるのかなと思って、この1月にですね、横浜の馬車道通りの3分ぐらいでちょうど橋を渡る横の左の駐車場ですね、海の横のですね、そこを実は今年先週の火曜日からミャンマーへ行ってましてね、ミャンマーは12月に行ったんですけど、そのミャンマーでですね、落札しましたっていうのを言ってました。ここに37階建てでですね、このホテルの3倍ぐらいの2400室、日本最大のホテルができます。3年後にはオープンできると思います。ということで、今ですね、大手と戦うことの方が有利だと、
かつては中小は市民が狙かったけども今は市民が出るようになれば競争の激しくなっている競争の激しくなるよりもし大きな出される数字を読める。だからそれを上回った数字を出せるということです。まあ私が今年の1月にあたってこの年を素晴らしい年にしようということでそういう年としてがもう限らないですね、そういう結果が出せなかったら怖いな、というふうですね、結果を出せる年に、まずは一つ結果を出しました。そういうのに今、次々と今年は挑んでですね、多分この年が、これまでの43年事業史最大の年、最大の結果の出せる年になるであろうと、こういうふうに思いでおります。皆さんにとってもですね、この年は素晴らしい年にしていただきたいしですね、日本国にとってもですね、この年は素晴らしい年になると、私は思います。 安倍さんがですね、70年にあたって談話を出すと言ったと途端にですね、先ほど談話、法の村山談話を踏襲する者の形にしてほしいというような注文をつけてきました。私は、そんなことは、一報道官が、一、この、総理の言うことに出すなんてしっけじゃないかということでね、それは、村山はこの談話は、そのまま横に置いてですね、 思いを全てを発表すれば、安倍さんの思いを全てを発表すればいいじゃないかということも、書いたり、皆さんに伝えたりして、伝わっていると思います。まあそういうことでしてですね、今、レームダック化した、オバマとですね、ある程度険悪な、ぎくしゃくした関係が続くかもしれない。しかし、その後に来る大統領というのは、共和党の強い大統領が、 必ず出てくるだろう。その時にですね、毎年5兆円ずつの軍事費を削減していくアメリカとですね、膨張していく中国と、その状況を考えれば、必ずですね、共和党大統領は日本にぜひ、一つ力の一翼になってほしいと、そういう期待に高まってくる。その時こそですね、真の独立国家へ向かっていく道が開かれるんじゃないか。 そういう状況下で憲法改正等が行われればですね、今の状況は植民地の、ある意味今の憲法はですね、まあ、そういうアメリカが作ってですね、ずっと永遠に日本をですね、植民地化しておくための、まあ、条約的なものが憲法でなかろうかというふうに思っているわけですですね。まあ、そういう点で、私にとっても、事業にとっても、この国にとってもですね、今年は最高の年に、 していきたいしですね、今日は集まりの皆さんにとってもですね、ああ、いい年だったなと。私はいつも12月ですね、これまでのどの1年よりも、私は良かったなと追われる1年にしてきましたし、そう私になったんです。まあ、産経新聞の1月5日だったか、もうですね、見開きのページを見ていただければ、まあ、大型案件4つだけでも2400つとなっているようになるんです。だから、 日本は観光大国となります。今、オリンピック2000万人と言ってますが、私頑張れば3000万人いけるんじゃないかと。まだまだ、足らない。特に東京はすごいですが、最近大阪、関西の方、そして西日本の方にどんどん稼働が上がってきます。日本全体にですね、非常に良い状況があるにもかかわらずですね、新聞を読んでると、悲観的なことばっかり書いて、経済が悪いようなことを言いますが、 私は、その、人の動き、海外からの観光客、国内の観光客、ビジネスマンの動き、全部、うちのホテルは、北海道から、石垣島まであります。データは毎月出てます。非常に長期です。素晴らしい年。にもかかわらずですね、メディアの、テレビとか新聞だけを信じると、まあ、先読みが間違うんだよ。私はいつも、先読みをしながら、 先見力を失いながらですね、事業をやってきた結果、44年間、一度の赤字も一人のイスラムを出すことなく、今日、ゼロからそれで始めた事業をここまで成長できたことはですね、まあ、運がいいのかなと思いました。ぜひ、皆さんにとっても、今年が最大の年になれるようにですね、一緒に、いい国作るのために、いろいろ勉強していきたいと思います。私は、靖国の復興にですね、 何か書いてくれということを言われてですね、3月号に出す原稿ができましたんでですね、来月の私のアプローチに、その一部を検査したいと思いますので、
多分、あと2、3日すると、ホームページに上がりますので、ぜひお読みください。以上であります。ありがとうございました。